帰ってきました。撮影から今日もね、あいにくの雨でして、ちょっとカメラマンさんが自然光風ライトを作るのに苦労されてて大変そうだなと思ったんですけど、でも無事に終わりました。そして2時間今日も巻きまして、で夕方からまたイベントに参加する予定があるんですけど、その間仕事しようかなと思ってたんですけど、巻きで終わったので今日もジムに行きます。続いております。毎日7000歩歩くっていうのを目標にしてるんですけど、トレッドミルでジムでちょっと歩いて、で筋トレするっていうのをできるだけ毎日やりたいっていう風にしていて、とは言っても撮影もあるし作業とかもあるので行けない日とかもあるんですけど、でも時間が許せば行けるようにしております。でジムでも大活躍してくれてるこのウォーターボトルがすごい優秀なの。今日撮影に持ってったタンブラー、コーヒー入れてったのも同じオアラのやつで、これもめちゃくちゃいいんですけど、これこういう風に上になってるんだけど、まずねここが開くので、ボタンでここが開くので、こういう風になってるんですけど、なんとここストローでこっちは普通にこうやって傾けて飲めて、こっちはストローで縦飲みできるの。すごくない？こういう風にやって、こういう風にここも閉めたらさ、もうこういう感じで、めっちゃ良くないですか？これ私すっごい感動してるの。しかも色も可愛いし、他にも色がたくさんあったんですけど、サイズも3つあって、私は真ん中のサイズにしてます。 2way で飲めるから本当にいろんなシーンで活躍してくれてて、あとギフトにもすごい喜ばれるんじゃないかなと思ってて、日用品でこれだけスタイリッシュで優秀で、あと色もいっぱいあるからその人のパーソナライズしやすいし、で今全種類買えるのが公式のオンラインショップだけなんですけど、全国のプラザでも販売してるので、もし気になる方は概要欄にリンク貼っておくのでぜひチェックしてみてください。私はこれめちゃくちゃ気に入っております。よー、今日もこれからポッドキャストの収録があります。セーフスペースのシーズン2が始まるということで、着々とエピソードを収録しているんですけれども、今回のシーズンはたくさんゲストを迎えたいなということで、いろんな面白い方々にお声掛けさせていただいて、皆さん快く出演してくださってるんですけど、今回は女性ゲストということで、しかも2人でクロストークとかも3人になってくると盛り上がりやすいと思うし、いろんな会話が生まれたりとか、あと気づきがあったりとかもすると思うし、あとはやっぱり女性ならではのこの仕事に対する向き合い方とかメンタルのこととかいろいろあると思うので、 2,3 日前ぐらいから質問をずっとまとめていて、で今まとまってもうすぐ収録なんですけど、私自身すごく楽しみにしているゲストたちなので、いろんな話ができたらいいなと思っております。やっほー、ポッドキャストの収録が終わりまして、今みつじと買い物に参りました。ポッドキャストすごい楽しかったです。よかった。2人の話すごい面白かったし、うん、あとはね共感できる
ところがいっぱいあって、たくさんあるでしょうね。すごいニッチな話でめちゃくちゃ盛り上がったのでぜひ皆さん楽しみにしていてください。でこれから我々漆喰を買いに参ります。こんなセリフを言う日が来るとは思わなかったです。漆喰を買いに行きます。2拠点生活のお家の壁に漆喰を自分たちで塗るということで、いろいろリサーチしてこの漆喰がいいんじゃないかというものを見つけまして、すごい扱いやすい、初心者でも塗りやすい漆喰があって、この間試したんですけど、それがよくって、本当もうこれだねっていうのが決まったので、じゃあもっと買いに行きましょうということで漆喰を買いに来ました。これが我々が使っている漆喰でございます。クリームと白で迷ったんだけど白に今回はしました。本日のお風呂はこちらアルジダルのパウダーのクレーを入れてまいります。ペーストも大好きでよく使ってるんですけど、お風呂はねパウダーの方を愛用しております。これで体のね炎症とかを抑えていきたい。でもう一個がこちらナリンのエキナセアのバスオイル。ちょっとね体が疲れて免疫下がってそうなのでこちらを入れていきます。ちょっと多めに入れよう。やっほー、撮影が終わって帰ってきました。今日撮影で使ったねお花をいただいて帰ってきたんですけど、私結構かすみ草が好きで、このキュートでチャーミングでピュアな感じのお花でボリュームもあるからすごい華やかになるしすごく好きなんですけど、こっちもすごい好きで、これちょっと名前がわからないんですけど、お花屋さんにあるといつもいろんな色を買ってきちゃうんですけど、今日現場にあったのでいただいて帰ってきました。ちょっと後で行けようかなと思うんですけど、今日も撮影が早く終わりまして、3時間ぐらい巻いたのかな、あっという間に今日は終わったので、これからお花生けて、で編集したりとか、あといろいろチェックしたりとかして、で夕方から打ち合わせが1件あるのでそれに行って、その後友達とご飯を食べに行きます。すごい楽しみ。早速お花を生けたいなと思ってるんですけど、これがヴィンテージショップで買ったヴィンテージの花瓶で、こっちは私が陶芸クラスで作った一輪挿し風の花瓶でございます。でこの大きいのはかすみ草の方にしようかなと思ってるんですけど、これがディプティックのねロウでできてる花瓶ですごい美しくないですか？これ私すっごい気に入ってるんですけど、これお花がねこう生けられて届いたんですけど、これをね再利用しようと思います。まずはこっちからかな。どっちをどっちにしようかな。でもこっちの方が色が合ってるよね。でもな、こっち？いやこっちだね。最近結構バタついてたからこう座ってあんまりみんなとおしゃべりする機会がなかったなと思って、今日花生けながらみんなとお話ししたいなと思ってるんですけど、皆さん最近どうですか？花粉の季節になってきてちょっと花粉つらいなみたいなのとかもあると思うんですけど、でももう季節の変わり目で2026年が始まって今だから3ヶ月ぐらい経って、もう4分の1が終わってしまうねっていうのに結構私は驚きを隠せないんですけど、新年の意気込みとか
ね、そういうのがちょっと落ち着いてきて、まあ日常も帰ってきてっていうか、こうバタバタし始めて、で何か新しいことを始めるにはぴったりの4月がもうすぐ来るっていうことで、こういろんな気持ちになる季節なんじゃないかなと私は個人的には思ってるんですけど、そんな中でかすみ草が落ちてしまった。したい。よし。そんな中でいろんな心境になりやすいのかなみたいな、2026年こんなつもりで始めたけどこのままでいいのかなとか、こういう気持ちで始めて思った通り頑張れてるなとかっていういろんなねことがあると思うんですけど、皆さんはどんな感じ？これもちょっと縦に、ちょっと切るか。そう、みんなどんな感じかなと思って、私は2026年いろいろなことをこういう風にしたい、ああいう風にしたいっていう気持ちで始めたんだけど、でもやっぱりなかなか日常に忙殺されてしまうというか、こう自分のやりたいこととか、こういう風に自分を変えていきたいみたいなこととかがちょっとうまく実現できてないのかなっていうフラストレーションじゃないけど不安みたいなのがあって、でそういうのを解消するにはやっぱりその自分がね目指してたことを実現していくしかないんだけど、でもそんな中でうまくできるのかな、もう4分の1も経ってしまったなとかっていうちょっぴり自責の念というか後悔の念というか、そういうものも感じちゃったりしていて、で2拠点生活のお家がやっと決まった中で、でもどれぐらい私実際向こうに行けるのかなみたいな、結構忙しいからあんまり行けないのかなとか、そんなことも思ったりしてるけど、でもね、その自分がいる環境の中でいろいろ実現していかなきゃいけないわけで、いろんな葛藤はありますけど、でも自分のやりたいことだし、自分の思い描いたことだし、頑張る価値があるなと思うし、頑張りたいなと思うし、なんか複雑な気持ちです。やっぱりこう新しい季節が始まる前ってちょっとそういうセンチメンタルな気持ちに私はどうしてもなってしまうんですけど、特に冬から春に変わる時ってなんかまた新しいスタート、この芽吹くいろんな植物が芽吹くシーズンに新しいスタートだなっていう気持ちになるので、なんかこういろいろ自分にプレッシャーをかけちゃうところとかがあるんですけど、うまくやりたいなと思っている次第でございます。でこの花瓶が違う気がすんだよななんかちょっと違くない？なんかパタって変えるか。これが正解な気がする。これ逆にこっちに入れよう。よし、かすみ草に移ろう。かすみ草はね、もうシンプルにドサッといくのがいつも可愛いなと思うので、ドサッといきたいけど、長さだけちょっと整えよう。お花を買ったりする余裕とかもなかったな最近と思うと、撮影現場でいただけてありがたいなと思います。もっとキュンとした方がいいのかな。もっとか、もうシンプルにこんな感じがいいかなと思います。一人出て、あなたどうしたの？ちょっと待ってもうこれはシンプルにこんな感じがいいかなと思います。かわいい。